球人の〇〇戦隊から名前を当てろクイズ。では第5問、これですね。ほら、だからさ、なんでここのタイミングで切り替わんだよ。知ってたんだ。これなら知ってるわ。2001年2月から全51話が放送。百獣の王でもあるライオンをモチーフとした5人の戦士が登場。地球は環境汚染などによって邪気が発生し、それによって邪悪な鬼の一族オルクが出現。オルクに対抗するため、大地の精霊である正義の野獣たちと共に立ち上がりました。本作は20世紀になって初めての放送となった作品。ライオンやクマ、ゴリラなどモチーフとしたパワーアニマルが登場。大地の力を源に多くの技を繰り出す点や熱い意志と明快さが見どころとなっております。いや、もうわからんわ。これはね、ガオレンジャーから連想はできる。では、皆さん出揃いました。はい、はい、では回答の方お出しください。百獣戦隊、百獣戦隊、元気。百獣戦隊。字が汚すぎる。百獣戦隊。百獣戦隊。はい。皆さん、百獣戦隊でございますね。これ間違えてたらね。はい。もう正解は、百獣戦隊です。いやちょっとサービス問題すぎましたかね。しゃぶねえ。ずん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 どっか。次はね、俺のこれね、キャラも名前も聞いたことがあった。だからどっか知らずさ、なんかああちょっと見たことあんなみたいなのが多いじゃん。俺これね、見たことも聞いたこともなかった。やば、そのレベル。では第6問いきます。マジレンジャー知っとるやん俺。知らんけど。知っとるやん。知らんけど。ではヒントいきます。おトムさん早いね。2005年2月から全49話が放送。魔法がモチーフ、兄弟5人がマジレンジャーとして立ち上がります。本作では5人の兄弟でなく、両親も戦士としての力を持っていたという新しい設定がありました。家族全員が戦うシーンもあり、5人の戦士が魔法で変身するところでロボが現れるといった特徴も見どころとなっています。魔法で変身？これは、この中にヒントある、うん、この中にヒントはある。で、もうそのままイメージできますか？俺はスコーンと入る。じゃあこれしかないやん。俺はね、え、俺はスコーンと入る。本当に？うん、それがラテン語だったりだとか、うん、英語だったりとかはするわけで、え、漢字じゃないの？あ、漢字だね。漢字じゃない。皆さん、カメラの方に正解をお願いします。魔法戦隊、魔法戦隊、魔法戦隊、魔法戦隊。皆さん、魔法で、来ましたね。はい、これしかないやろ。うん、魔法戦隊。いや、しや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 みんな予想してんじゃなくて、俺から予想してるだけじゃん。地球人。では次、第7問。1ページ抜けたな。2016年2月から全48話が放送。動物をモチーフとして6人の戦士が登場。動物学者の風切ヤマトは異世界へと通じる道を発見。4人の10万と出会う。宇宙から来たデスガリアンから地球を守るため、ヤマトの5人は獣王者として立ち上がる。本作はスーパー戦隊シリーズ40作目の記念作品。人間と10万が戦隊を結成。何10万って。武器やロボットがキューブを元としているのも特徴で、今までにないビジュアルとなる。武器10万って9万と10がかかってんじゃない。あ、それと獣人ってこと。そう、俺思ったの、敵の名前がジャンガリアンから取ってんだとしたらちょっと弱くねみたいな。そうか、わかんない、わかんないけど、わかんない。10万ってもしかしたらヒューマンでも10ってこと。それさっきさっき話してたけど。そう、今答えの方は出揃いましたか。はい、ではカメラの方にお答えをどうぞ。超獣戦隊、獣人戦隊、獣人戦隊、転生戦隊。正解はみんなひねったね。動物戦隊。舐めてる、舐めてるよ。それは舐めてる。俺全部取りに持ってるよ。動物戦隊は舐めてる。やばい、それはやばい。それはやばいわ。逆にシンプルすぎて出てこないね。ズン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 だか。次シンプルでいこうじゃん。あ、次は、俺はもう分かんないよ。俺はもう知らん。で、じゃあ第8問いきます。はい、ビジュアルから分かる方いらっしゃるでしょうか。こちら。え、これ最新作やん、忍者シリーズの。は、忍者シリーズ、忍者シリーズ3作品。一応2015年2月からの作品でございます。忍者作品3つ出てんじゃん。
2015年2月から全47話が放送。忍者をモチーフとした5人の戦士が登場。戦国時代に起きた戦いで忍者たちが勝利を収め、ガキ軍団は封印されました。それから444年後の現代ではガキ軍団が復活。忍者の子孫である伊賀崎家ら忍忍者は妖怪退治に挑みます。先祖代々忍術を継承する家族3世代を主人公としてドラマ展開されました。和のテイストだけではなく西洋をイメージさせるドラゴンやウエスタンといった要素も入れられたことが特徴です。忍忍者、さあここに入る、あれを探してください。これはあのストンと落ちる。あ、これね、ビジュアルに注目してください。俺から出せるヒントはもうこれビジュアルすごく関わってると。ビジュアル忍者やん、ビジュアル。そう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 、あの特にあのもうあの首から上、首から上を見た時に多分あの出てこないんだったらもうあの二度と出てこない。ただビジュアルで一つに注目しない方がいいと思う。あのこう顔面のビジュアルを見比べた上で、あ、これあれかってなるからあれだってなる。ん違う、うん、そう、あ、うん、もうあればっかりどうってことになっちゃうじゃん。あ、じゃあそっちじゃねえのか、こっちか。さあ肩かけない、かけない、かけない。あ、もうそのままひらがなで結構でございますよ。多分そうだと思うんだ。あ、かけない。私が読めればそれでいいわよ。かけない。これでも今までの流れだと漢字二文字だよね。漢字二文字じゃないよ。え、うん、こちら忍忍者、戦隊名のは、カメラの方にどうぞ。なんだ、手裏剣戦隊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 。正解は手裏剣戦隊です。よし、手裏剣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 の裏って裏か、裏裏、手の裏、そう、かけあるやつだ。裏か分かんない。はい、で、ということでございます。か、かくれんじゃ、ハリケンジャー、ニンニンジャー、3作目。おお、詳しいじゃん。詳しいじゃん。忍者シリーズだけ知ってる。なんで？俺ちなみにあのさっき歌った歌ね、あのライブマンじゃなくてファイブマンの歌だった。あ、聞いたことある。ファイブマン、光り輝けファイブマンだった。俺ずっとそれライブマンで覚えてたらしい。でも調べたらあのファイブマン。確かに五感も合う。ファイブマンっていう感じでやらせていただきました。さあ皆さんいかがでしたでしょうか。なかなか懐かしく感じられましたでしょうか。懐かしいとかじゃないですけど、はい、あ、後半最近のやつだから懐かしもクソもねえね。おーおーおー、だからこの辺知ってる人は一人寂しく朝から起きてニンニンちゃん見てたわけだろ。誰が、え、いや、だから俺たちの世代でこれを知ってる人たちは昼寂しく朝の4時半 ?8 時なんか朝の、うん、ぐらいに起きて4時半で、ね、で見てたわけでございましょう。まあまあまあ、うん、で、その後、タムさんの場合は、プリキュアまでノンストップですか。まあ、どれでお邪魔じゃなくて、ああ、うん、ノンストップ1時間半、まあまあ、もう楽しい青春だったと思いますよ。はい、なんだお前。タムさんの過去についてはまた別の動画でお会いしましょう。では、どうも四季友人でございました。チャンネル登録お願いします。 Twitter のフォローとインスタのフォロー、そしてコメント、そしてチャンネル登録よろしく。バイバイ。バイバイ。うんこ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 が